さっき、うちの子知らない？って放置親が来た。朝に300円持たせて、友達の家に行きなさい。夕ご飯は食べさせてもらいなさいって外に出して、親は、二人して13時間パチンコ売ってたらしい。二人ともタバコ吸わないのに、いぶされたのか、すごくタバコ臭かった。この辺りの家は、どこも、上がり込んだら絶対帰らないので、有名な、放置後をガン無視するので、どこの家も、玄関開けないんだよね。親もおかしいから、放置後が物を壊そうが、子供に怪我させようが、子供のやったことだからわらでスルーだし。そのくせ、放置後が少しでも怪我しようものなら、怒鳴り込んでくる。自分で勝手に怪我しても、預かったからには、監督責任が、慰謝料、治療費、とわめくので、大雨だろうが、猛暑だろうが誰も構わない。もしかしたら、泡吹いて道路に倒れてても無視するかも。構うと、自分のせいにされかねないから。親は、パチンコで買ったらしく、二人で居酒屋行って、祝勝会してから帰ってきたそうです。親が子供を顧みないのに、他人の私たちが放置後を気遣うはずもないだろうに。知らない、見てない、関係ないと、ドアを閉めたら、隣の家に向かって行った。今、深夜なのに、ご近所中回るつもりみたい、頭おかしいわ。です。子供は、かわいそうだね、親のせいで、どっかで無事だといいけど。え？さっきって夜になってからってこと？児相に、誰か、通報とかしたことあるの？報告者。児相に通報した人はいないと思う。少なくとも、私はしてないし、したこともない、する気もない。親が家に来たのが、午前0時30分頃だった。今、ご近所の家を一回りしたみたい。10分くらい前に、また来たけど、チャイムの音消して無視した。まさか、今から、二度目の一回りをやらかす気かな？私は明日休みだから不愉快なだけだけど、普通の会社員は明日仕事だよね？すっごい迷惑。ああ。下の階のチャイムが鳴ってるわ。ありえないよ。今、夜中の3時だよ。です。そんな暇あったら、そこら辺を捜索すればいいのにね。通過警察に行けよって思った。報告者。少し前に、1日半放置して夫婦でお出かけして、放置後が夜中、マンション前後をピンポンダッシュしたので、住人が警察に通報。親が警察で説教されているので、警察に行きたくないんじゃないかと思う。子供の心配より、自分たちが説教されるのが嫌なんでしょうね。です。夜中3時過ぎても、子供がどこ行ったかわからないって完全に事件じゃないか。ほんとバカ親だな。通報は義務だよ。表向きは義務だね。しかし、通報するかどうかは、相手の親と子供によるんじゃないの？多分、マンションの誰も通報しないんだろうな。自分も同じマンションなら通報しないと思う。今回も、真夜中に放置後探して何度もピンポンされて、迷惑。で警察に通報でよかったんじゃないの？放置後に関わると、バカ夫婦から、預かったからには、監督責任が、慰謝料、治療費って言われるから関わりたくない、警察から児相に通報してくれって言えば話し通してくれないかな。最後の投稿から約14時間後の書き込み。報告者。放置後はまだ、見つかっていません。親も住民も通報してないらしく、警察も来ていません。親は、早朝4時まで、全戸巡回していたようですが、他に探しに行くことなく、帰宅して昼過ぎまで寝ていたようです。夕方から、また巡回に来ましたが、警察に行ったら？と言うと、余計なお世話よ、警察うんぬん言うくらいなら、あんたが、ちゃんと面倒を見ていれば、こんなことにはそうよ。あんたのせいよ。責任取って旧ウェルフグ作る。となったので、ドアを閉めて、再びチャイムを消音しました。どうでもいいけど、親がわめいているとき、焼きそばの匂いがした。幼稚園児の我が子が、一晩見つからないのに、ぐっすり眠れて、ご飯も食べられるって気持ちいいくらい、頭がおかしいですよね。です。お前が通報しろよ。昨日から子供探し回ってる親がいる。通報進めても拒否するってさ。
関わりたくないからって知らんぷり決め込むなよクズ。報告者、関わり合いになりたくありません。放置後などより自分の子が大事です。以前通報した人は放置親に突き止められ、お子様まで嫌がらせを受けてしまいました。お子様の自転車を壊されたり、下校途中に放置親に待ち伏せされて、怒鳴られ、小突かれて、ご家族で引っ越しされてしまいました。放置後自身にも、性格に問題があり、物を壊したり、小さい子に乱暴したり、上がり込んで、小銭やゲームを盗んだり、それを、他の子の仕業に見せかけたり、クズと言われても結構ですよ。放置後がどこかで事故に遭っていようが、犯罪に巻き込まれていようが、どうでもいいです。ご近所の方と会ったので放置後の話になったのですが、昨日は誰も放置後から突撃を受けてないそうです。多分ここ1年は誰もドアを開けないし、大人は道で話しかけられても目を合わさずに徹底無視するし、子供たちも一緒に遊ばないので他に行ったのじゃないかと思います。です。それにしても、ここ数日は、北国でも真夏日が続いていて、今日なんか、窓全開でも気温が下がらなくて、年に何回も使わないクーラーを入れているというのに、そんな中に、子供を放置する神経を疑うな。炎天下に子供を放置した親には、法律じゃなく条例でペナルティ化してほしい。炎天下のもと、アスファルトの路上に1時間貼り付けだとかさ。3日後の書き込み。報告者、今日同じマンションの人たちとお茶会をしたのですが、いつもは子供の姿が見えなくてもほったらかしなのに、今回に限って何度も探し回るなんて変。いつもなら一通りピンポンダッシュして回る放置後が、今回に限り一件もピンポンせずに早朝からマンションを出て行ったのは変。未だに警察に届けていないのはさすがに変。と、皆さん最悪の可能性を考えているようでした。放置家族の隣の部屋の人が、ベランダに出ていても異臭はしないけど、と言って、まさか、さすがに、ねえ。と笑うに笑えない空気でした。警察に届けていたら、聞き込みや何かで、必ず、マンション内で捜査があるだろうし、それがないことに皆、違和感を持っているようです。です。パチンカス夫婦は、免許持ってる？レンタカー借りて、スコップ持って山奥へ、なんて。放置後いなくなってから、もう何日か経ってるでしょう。報告者、それも話題になりました。放置後が、いなくなった日の前日、夫婦が、珍しく車で出かけていたので。いなくなった日に、13時間パチンコを打って、飲み屋まで行って、計15時間くらいのアリバイを作っていたんじゃないか、とか。本当は、前日に、していて、いなくなった日にはすでに、とか。さすがに不謹慎な気がして、すぐに話題は変えましたが、引っ越したいです。最後の書き込みから5週間ほど経過。報告者、前すれで、放置後が、行方不明になった、と書き込んだものですが、数日前に放置親もいなくなりました。マンションは、賃貸部分と分譲部分があって、彼らは賃貸部分の住人でした。契約解除して、夜間に引っ越していったようです。部屋は、空っぽ、ガス、水道も止めていっていたとのこと。子供はまだ見つかっていません。マンションでは、幼稚園には、子供は、親戚の家に行ってるから、長期休ませるって言っていたそうよ。9月に入って、幼稚園休ませるのも限界だったのかもね、と。ゴミ集積所には、子供の、服や靴やおもちゃが大量に捨ててありましたが、放置後のものか、他のご家庭のものかわかりません。なんだか、後味が悪いです。放置親の引っ越し先は、住人の誰も知りません。いつ事件化するかわからず、幼児が行方不明ということで、マンションの夏祭りも、花火大会もスイカ割りも自粛しました。子供の誕生日会を自粛したご家庭もあるとか、本当に、後味の悪い夏になりました。です。通報の義務は、放棄したくせに、後味なんか気にするなよわら。しかし意味わからないよね。みんな関わりたくないと、知らぬ存ぜぬを突き通したのに、行事は、
自粛とか理解に苦しむわ。関わらない、何も知らないって言うなら、行事も普通にやればいいのに。親が親戚に預けてると言ってるんなら、それでいいじゃない。でも、それでは納得できない、何か空気があるんでしょう。町内が夏祭り自粛するほど怪しんでて、でも、誰も通報せずに押し黙ってるって。なんかおかしいよ。事件になったとして、その子を、近所中でも、放置してたことを世間から糾弾されるのを恐れて、行事を自粛することで、後々の言い訳にするつもりでしょ。放置親が何を思ったのか知らんが、捜索願い出してないならそれまでだろ。逆に自粛するのにびっくりだ。報告者。お祭りやイベントを自粛したのは、放置親が難癖つけてくるのが嫌だったからです。子供関連のイベントだと、子供にも危害が及ぶかも、と警戒してのことです。あと、もし事件化したら、警察やマスコミが来るかもしれないから、イベントは、中止になる。子供に理由を聞かれる。子供の耳に入れたくない結果の場合困る。子供には、適当にごまかして話すとしても、各家庭で話が食い違ったら困る。もう、いっそ中止でいいよね。という流れです。です。放置親は、引っ越してもういないんなら通報すれば？